企業の皆さんの CSR と人権に関する取り組みのいくつかの事例を見ていただきました。それではここで東京交通短期大学名誉教授元学長で一般社団法人経営倫理実践研究センター理事首席研究員でもある田中裕二さんにお話を伺います。田中さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。まずは CSR 企業の社会的責任、これは一体具体的にはどういうものなんでしょうか。実は CSR っていうその定義はですね、様々にあります。で、一般的に言われるのはですね、企業は社会の一員として果たすべき役割と責任があるっていうことなんですね。これをもうちょっと詳しく言うと、つまり企業は社会の一員として果たすべき役割あるわけですが、その時にやり方ですが、経営戦略の中核に位置づけて、それでさまざまなステークホルダーの意見をよく聞いて、それで実際には経済的側面、あるいは環境的側面、社会的側面についてバランスある行動をとってください。それも自主的取り組みです。こういう意味なんです。ここに重要な3つのコンセプトがあります。一つは今申し上げましたように、そのサステナビリティ、なんか下はちょっと噛んでしまいますが、これは持続的な発展とか持続可能性という意味なんです。ポイントはですね、社会と企業が持続的に発展するためには、前提として地球環境がちゃんと保全されなきゃいけないっていうことです。普通の言葉で言うと、地球は一つですから、これを大切にしてこれを保護しながら、その環境許容量の中で経済活動をしましょうというところが一番重要なところです。2番目はステークホルダーというのは企業を取り巻く利害関係者のことなんですが、企業活動にあたってはそういうステークホルダーの要請、意見をよく聞いてそれに対応するようにしてくださいという考え方です。第3番目は、企業は経済的主体ですが、同時に経済的な側面と環境的側面と社会的側面、その3つでバランスある行動をとってくださいっていう意味です。ですからこのような3つのコンセプトを含んでいれば、各社が自分の経営理念と合わせて意味を考えれば、それはその企業にとっての CSR っていう生きた定義になります。今有力な経営者が言っておりますが、 CSR をするということは経営活動そのものだと言い換えております。それほど幅広い考え方になっております。どういうメリットがあるんでしょうか。これは大変メリットがあります。第一に企業不祥事が回避できます。だって皆さんが社会のために尽くそうと思うわけですから、企業不祥事を起こすわけがありません。確かに。第二にですね、そういうところはいい人材が採用できて人が定着してくれます。そうするとですね、お客様その他の方の信頼が高まると、こういうことになります。そうしますと、例えば株式会社の場合には株式市場での価値が上がる。で、最後には会社の評価、皆さんの一般的な評判が高まる。こういうふうにメリットがあります。いいことだらけという感じですよね。そうですね。ですから企業活動に CSR 活動を取り入れるということは、全体的に何でしょうかね、企業のためになると、こういうことになります。田中さん、最近は CSR の他に CSV という言葉も聞くようになったんですけれども、これはどんな意味なんですか。またこれもですね、 CSV っていうのも、ご承知のようにクリエイティング、シェアードバリューというまたちょっとややこしい英語が出てきますが、これは共有価値の創造というふうに訳されております。優しく言いますと、企業活動で利益を上げるっていうことと、社会の課題ですね、社会の課題を解決する、この2つを両立させようっていう形です。ですから企業が儲けをやる、
儲けをやるために活動するっていうことと、社会的解決、社会的課題の解決、これをドッキングしてやりましょうっていうことがこの趣旨でございます。もう一つ、今回は企業における人権が大きなテーマなんですが、企業が抱える人権問題や課題というのはどんなものがあるんでしょうか。はい、もともとこの人権尊重は、みんな人間我々に基本的人権があるということは分かっています、はい、しかし我々の周囲見回しますと、職場でパワハラがあったりセクハラがあったりします。これも人権尊重に反するものです。また長時間労働で過労死になってしまう、こういうのも防止しなければなりません。こういう身近にですねあるものを全部なくしていこうというのが人権尊重になると思います。さらにですね、今言われておりますのは、国連でいわゆるビジネスと人権に関する指導原則っていうのが決められております。それは3つの原則がありまして、1つは何かというと、いわゆる人権を擁護するのは国家の義務であると言います。次はですね、いわゆる人権を実際に尊重する責任は企業をはじめあらゆる組織にあると言われております。3番目に、人権侵害があったらそれを直ちに救済するような仕組みを作って救済しましょうと、この3つの原則が国連で決められておりまして、これはどこの国でも守らなければならない原則になっております。企業活動にその人権的視点を取り入れることのメリットっていうのはどんなことがありますでしょうか。どういうメリットがあるかっていうとですね、まず第一は誰でも考えますが、人が代理されるんですから、従業員の仕事を通じての参画意識が高まります。つまり会社への忠誠心が高まりますですね。2番目に、ご承知のように精神サービスを企業は提供するんですが、その中身が良くなります。というのは皆さんがやる気を起こしてますから良くなります。じゃあその次ですね、どういうことかっていうと、企業を取り巻く利害関係者であるお客様とか取引先から、あの企業は人を大事にしてるぞっていう形で信頼されます。そうすると良い人材が集まります。だって学生もですね、良い会社に入りたいわけですから、人を尊重している会社に入りたい、そこで定着し伸びたいと、こういうことになります。これらが人権を尊重するメリットと言えると思います。CSR に関しては国際的な基準などはあるんでしょうか。はい、これは国際規格 ISO26000 という規格があります。これは2010年11月に発行しております。この主な特徴を見てみますと、一つはこの規格はあらゆる組織に適用される。ですから企業は当然ですが、学校も病院もその他の自治体にも適用されるという形になっております。で、2番目の特徴は、これはガイダンス規格であらゆる組織がこういうような行動をとることが期待されているというガイダンスが示されております。で、3番目には、これは適合性評価とか第三者評価、そういうことはしませんという形になっております。ですからよく言われますが、さまざまな企画はいわゆるこの第三者認証を取る PDCA を回してやりなさいって言うんですが、そういう要求事項はありません。つまりこういうことをすることが望ましいというガイダンス規格になっております。これが主な特徴でございます。では日本もその国際規格に基づいて取り組みを行っているということですか。日本の大半の企業はこの ISO26000 に基づいて CSR 活動をしていると同時に、また日本はJIS規格っていうのを作りました。これは ISO26000 をそのまま取り組みまして、JISZ26000 という名前に変えました。これは
2012年3月に公示されております。ですからあらゆる組織に沿っては ISO26000 に準拠しても JIS-Z26000 に準拠してもどちらも内容は同じです。ですからそういうものに基づいてやると国際的に非常になんですかね、見事な対応をしていると、こういうふうに言われると思います。 CSR に関しての今後の課題についてお聞かせください。はい、先ほど申しました ISO26000 では7つの中核主題ということを提案しております。これは何かというと、あらゆる組織はまず組織統治をきちっとしましょう。その上で人権、これは出てきましたね、人権。それからですね、いよいよ労働慣行、環境、公正な事業慣行、消費者課題、コミュニティへの参画、コミュニティの発展、この6つの取材に取り組んでくださいとなってます。これを簡単に言うとですね、非常に人権が重視されております。というのはあらゆる組織にとって重要なのが人権で、それをもとにそれを骨格にしてさまざまな課題に取り組んでくださいというふうにこの ISO26000 ではできております。その上ですね、当然のことですが人権は全ての人に与えられた権利なんですが、2番目に同時に人権を全うするのは組織だけではなく従業員一人一人がその尊重する気持ちを持って対応してくださいっていうのが非常に重要なポイントです。そうしますと今後は企業はますます CSR への、中でも人権に関する取り組みが求められているということになるんじゃないでしょうか。はい、人権教育啓発については政府の計画があります。その中には例えば皆さんご存知の童話問題から始まって女性、子ども、高齢者、障害者、あるいは外国人、インターネットによる人権侵害などさまざまなことを守ってくださいというふうに言われております。しかしそういうのを見まして、じゃあ日本の企業はどういうふうにやってるかというちょっと事例をご説明したいと思うんですね。例えばハラスメントを撲滅しようということは、これは各社がやっております。ハラスメントと言いますとパワハラもセクハラも含まれます。2番目にいわゆるダイバーシティ、男性も女性も外国人も含めて活躍する場を設けましょうということもやっております。3番目に女性の活躍、あるいは女性の登用ですね、こういう環境整備をしましょうという形をとっております。それから特に雇用問題の中では外国人も労働者として採用して同じように働いていただきましょうということも実施しております。また障害者あるいは高齢者、これも意欲のある者、働ける者は同じように参画してもらいましょうと、こういうようなことを通じて各社は人権尊重を実行しております。今回紹介した企業の取り組みも大いに参考になりそうですね。おっしゃる通りです。やっぱり各企業は他の企業はどうやってるかっていうのを参考にして自社の特性に合わせてやると非常に成果が上がると思います。とっても分かりやすかったです。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。第二にですね、そういうところはいい人材が採用できて人が定着してくれますと、そうするとですね、お客様その他の方の信頼が高まると、こういうことになりますと、そうしますと例えば株式会社の場合には株式市場での価値が上がる。で最後には会社の評価、皆さんの一般的な評判が高まる。こういうふうにメリットがあります。いいことだらけという感じですよね。そうですね。ですから企業活動に CSR 活動を取り入れるということは全体的に何でしょうかね、企業のためになると
こういうことになります。田中さん、最近は CSR の他に CSV という言葉も聞くようになったんですけれども、これはどんな意味なんですか？はい、またこれもですね CSV っていうのも、ご承知のようにクリエイティング、シェアードバリューというまたちょっとややこしい英語が出てきますが、これは共有価値の創造というふうに訳されております。優しく言えば環境的側面、社会的側面についてバランスある行動をとってください。それも自主的取り組みです。こういう意味なんです。はい、ここに重要な3つのコンセプトがあります。一つは今申し上げましたように、そのサステナビリティ、なんか舌はちょっと噛んでしまいますが、難しい言葉ですね。これは持続的な発展とか持続可能性という意味なんです。ポイントはですね、はい、社会と企業が持続的に発展するためには、前提として地球環境がちゃんと保全されなきゃいけないっていうことです。普通の言葉で言うと、地球は一つですから、これを大切にしてこれを保護しながら、その環境許容量の中で経済活動をしましょうというところが一番重要なところです。2番目はステークホルダーというのは企業を取り巻く利害関係者のことなんですが、企業活動にあたってはそういうステークホルダーの要請、意見をよく言いますと、企業活動で利益を上げるっていうことと社会の解決、社会の課題ですね、社会の課題を解決する、この2つを両立させようっていう形です。ですから企業が儲けをやるために活動するっていうことと、社会的解決、社会的課題の解決、これをドッキングしてやりましょうっていうことがこの趣旨でございます。もう一つ、今回は企業における人権が大きなテーマなんですが、企業が抱える人権問題や課題というのはどんなものがあるんでしょうか？はい、もともとこの人権尊重は、みんな人間我々に基本的人権があるということは分かっています。しかし我々の周囲を見回しますと、職場でパワハラがあったりセクハラがあったりします。これも人権尊重に反するものです。また長時間労働で過労死になってしまう、こういうのも防止しなければなりません。こういう身近にですねあるものを全部なくしていこうというのは、聞いてそれに対応するようにしてくださいという考え方です。第3番目は、企業は経済的主体ですが、同時に経済的な側面と環境的側面と社会的側面、その3つでバランスある行動をとってくださいっていう意味です。ですからこのような3つのコンセプトを含んでいれば、各社が自分の経営理念と合わせて意味を考えれば、それはその企業にとっての CSR っていう生きた定義になります。今有力な経営者が言っておりますが、 CSR をするということは経営活動そのものだと言い換えております。それほど幅広い考え方になっております。どういうメリットがあるんでしょうか？これは大変メリットがあります。第一に企業不祥事が回避できます。だって皆さんが社会のために尽くそうと思うわけですから、企業不祥事を起こすわけがありません。確かに。企業の皆さんの CSR と人権に関する取り組みのいくつかの事例を見ていただきました。それではここで東京交通短期大学名誉教授元学長で一般社団法人経営倫理実践研究センター理事首席研究員でもある田中裕二さんにお話を伺います。田中さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。まずは CSR、 企業の社会的責任、これは一体具体的にはどういうものなんでしょうか？実は CSR っていうその定義はですね、様々にあります。で、一般的に言われるのはですね、企業は社会の一員として果たすべき役割と責任があるっていうことなんですね。これをもうちょっと詳しく言うと、つまり企業は社会の一員として果たすべき役割あるわけですが、その時にやり方ですが、
経営戦略の中核に位置づけて、それでさまざまなステークホルダーの意見をよく聞いて、それで実際には経済的側面、